質問来てない居酒屋ひよっこチャンネルです。僕ね、若い時遊園地が好きでね、遊園地というか絶叫系の乗り物がねよく好きでよく行ってたんですけど、年を取るとそういうね絶叫系の乗り物に弱くなるって聞いたことあるんですけど、皆さんどんな感じですか？小学校6年生の息子と息子の友達と3人でユニバーサル・スタジオ行ってきたんですけど、右側がねこれ息子ですけど、結論として僕は大丈夫でしたね。ハリウッドなんとかっていうのに乗ってきたんですけど、まあすごい楽しかったですけどね。あとそれと終わりにスシローさん寄って帰ったんですけど、これ見てください、食べ過ぎやろ。僕ビール飲んでたっていうのもあって5皿ぐらいしか食べてないんですけど、まあ育ち盛りですね。すげえな。はい、完成しました焼き鳥丼では。